級二級女子やり投げ小林さん鳥取城北高校、45m09、スイス杉山さん福島大学、ございます。その第1組、第2連、第8連、7名の出場です。予選第1組、第2レーン柴田さん、恵庭南高校。ではありません。スタート合図の前にきちんと静止しなかったので、スタートをやり直します。
予選第2組。大学院吉田さん、筑波大学。予選大学3組。第5レーン小林さん、船橋市立さん。第4レーン女子 100m ハードル予選は第4組です。第2連か8連、7名の出場です。女子 100m ハードル予選第5組。
第2列から7名、6名の出場です。予選第5組、接戦です。ご注目ください。予選第6組、第2レーン山口さん、島根学園高校、第6レーン中尾さん、西岩屋高校、そこも一節第2レーン山口さん、島根学園高校、トラック競技は U20 女子 100m ハードルの決勝です。それでは準決勝に出場する選手をご紹介します。第1レーン三好直さん、熊本高校、第2レーン清水春さん、白梅学園高校、第3レーン池田福塚さん、鳥羽高校、第4レーン玉井奈々さん、松山北高校、第5レーン及川由香さん、島田高校、第6レーン玉置奈々子さん、札幌平成高校、第7レーン宍戸莉子さん、鶴ヶ高校、第8レーン上野園ゆい子さん、宮崎工業高校。以上8名で B 決勝です。
ただいまのは不正スタートではありません。スタート合図の前にきちんと静止しなかったのでスタートをやり直します。女子 100m ハードル B 決勝、第7レーン吉村さん、鶴ヶ高校、第4レーン玉井さん、松山北高校。女子 100m ハードル決勝です。第5レーン柴田さん、第4レーン第6レーン小林さん、続く高橋高校。お渡りのご覧ください。速報が間もなく出ます。大会記録は13秒5。第6レーン小林さん、
それでは、ゆうきゅうくん。